はい、皆さん、おはようございます。こんにちは、こんばんは。高橋文友でございます。はい、今回の動画は、ポケモンの感想と、仮面ライダー類の感想などをお知らせして感想などでございます。ということで、まずポケモン、42話の感想、ソードシールド編第1章っていう名でやってきましたけど、お主さん見た感じ、一瞬ね、声優さんが、うんって思ってる。その理由、って思ってる。この人出てんだって思いました。まあ、ソニアさんとかダンテさんは出るよって僕出てたけど、ローズ委員長とか、フリーブ、あれ誰やんだろうと思ってたけど、まあ、出たことなかったっけ、どんな人でした。ぜひフールとか、フールとかかな、公式のあれ、YouTube でも上がってんで、ぜひ確認してみてください。ウルトラマン Z、2話分配信されたんと思いますが、なんだろう、17話と18話ですね。まあ、18話に関して先言いますと、昔ウルタ Q でやった2020年の挑戦だかをやったと思いますが、それのリメイク編みたいな感じでしたね。18話は最後のニュースだっていう、それが18話のマスオでした。17はベリアルっていう回なんですが、まあ、ベリアルの回を狙った回っていう風になってます。言うとそんな感じでした。で、今回の回は、仮面ライダーも行きましょう。仮面ライダーセイバーの、8と9。なんか8がすんげえ、うーんっていう感じで。第9章は、8章か。ごめんなさい、物笑、あれ、悪くて。あ、次回9章なんで、今日が8章ですね。すみません。7と8です。なんかモヤモヤする感じだなーって思いました。7は。8にいたって謎の敵登場ってどういう敵やねんと思ったら。ねえ。っていう感じですし。オープンシタンから見て、どういう敵が増えていくのか分からん。増えすぎ敵が、思いました。ゼロワンジェンセーバーは。まあ、それが一個ですね。まさか、8話の時に、某作品、つまり仮面ライダー作品の他の作品がコラボする回って、珍しいですなぁと思いながら見てました。見ましたって聞きました。そんな感じですね。で、キラメイジャーは2話連続。
回復しないよっていう回でしたけど。まあ、あれだったかなっていう感じでしたね。面白い回かなと思いました。まあ、そんな感じでございます。ということで、ざっくり。今日の回で王様が、巨大化するっていうマジですげえ回でした。マジで、お主さんびっくりしたぞいっていう感じでした。ということで、終わりたいと思います。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いします。